ちゃこんにちは。はい、はい、ゆたかさん、はい、今日も3連戦を振り返るんです。そうだね、うん、そうなんですよ、はい、またね、いろいろありましたが、まあ、もう佳境に入ってきてね、マジック もうどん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 減ってきてるし、うん、もうなんかここに来てすごい早い気がするんですけど、まあ、そうだな、うん、で、あんなこと、こんなこと、まあ記録三昧、まあ記録もね、またまたいろいろ出たよね。出ましたね。はいはい。はい、で阪神がマジックが5、はい、オリックスが10、はい、ね、もういよいよだっていうことだね。うん、はい、なんかどんどん減りますね。はい、特に阪神。そうだね。はい、でこの3連戦の中で、うん、2人の監督と、うん、まあ雑談したんだよね。豊さんがね。はいはい。雑談したらこう、うん、面白かったね、やっぱね。いろんな話がありましたか？いろんな話があったし、うん、まあ実話というか、ここで話せないことがあったりなかったり、まあまあまあ、あったとか、なかったなかったとかだけど、でもね、うん、はい、誰でしょうね。まあそれは、うん、巨人の原監督と、うん、まあ中日の立浪監督、まあ久しぶりに会ってきたけどもね、うん、まあ、原監督とはまあ何回も、うん、まあグラウンドで会ってるけども、うん、まあ就任して初めて、うん、まあコロナの影響もいろいろありながら、うん、まあ、田中監督とは初めて会ったけども、うん、まあ座り込んでじっくり話してくれたよ。なるほど、はいはい、まあいろんな話をね。そうだね、まあ、じゃあ、まあ、それも別動画では多分出すと思うけども。なるほど、まあね、でもすごくいろんなことがありながら前向きだったし、彼はね、うんうんうん、だから次へつながっていくのかなっていうふうに思うけどね。やっぱね、外から見てるのとやっぱ話を聞いてみると全然違いますか？いや、それは全然違うよね。うん、うん、やっぱそうでしょうね、まあ、そうだね、うん、まあ本当に前向きに進もうとしてるから、うんうん、またこの動画は別動画でね、撮りたいと思います。はい、撮りたいと思います。はい、それでは、はい、セリーグ、はい、はい、こうなりました。はい、セリーグは全試合3試合ありましたが、はい、はい、阪神対広島は阪神の3連勝はい、まあ、望みがあったんだけどもね、ね、直接対決ということで ね、はいはい、結果は3連勝阪神がということで終わりました、ね、DeNA とヤクルトは、DeNA の2勝1敗の勝ち越し、はい、はい、巨人と中日は巨人の2勝と1引き分け、はい、ということでした。そうだね、はい、はい、それでは阪神広島直接対決から、はい、で阪神村上大竹伊藤、うん、で広島は床田森下栗、はい、ね、1試合目4対1阪神、うん、で村上がチームトップ自身初の10勝ということで、うん、まあ、7回3分の1ちょうど100球、はい、6安打無四球1失点というね、うん、で防御率が1位2位同士の対決だったんだよね。なるほど、なるほど、うん、でリーグトップの村上が 1.76、はい、ところだが2位 2.06 になっちゃったというね、うん、はい、で初回、はい、森下いきなり先制ホームラン、ね、でこのホームランは球団6人目の新人2桁ホームラン、お、まあ、右バッターでは岡田監督以来すごい43年ぶりというね、うん、すごいですねというようなことで、はい、まあなんか乗りに乗ってんなっていうようなね、うん、で2回には佐藤が18号ソロホームラン、はい、まあ、5回には木浪、うん、8回には大山がタイムリーというね、うん、でこの5回の木浪のタイムリー、はい、で小園がセカンド守ってるわけだけどもさ、うんうんうん、もうね飛びついたらね腹の下抜けてってんだよ ね、 ね、打球が届いてるのかなっていう一瞬で思うような、そうそうそう、うん、だからねこれ俺思うんだけど、はい、各球団、うん、それいろんなポジションをやらせてるけども、うんうん、俺はその弊害が出てるなっていうような気がするんだよね。うん、いろんなポジションなんか一つのポジションができないものが、まあ小園はショートはできるよ、うん、だけど一つしかできないと思ってるんだ俺は、うん、そんなに器用じゃないよ、うん、ましてや反対方向になるから、うんうんうん、向きが、はい、センターを割って、はい、この左と右じゃさ、うん、やっぱちょっと野球感がちょっと変わってくるんだよね。まあ、そこら辺の弊害もあってなんかこう小園がそらしたけどもね、うん、でもそういうのはちょっともったいないし、うん、で阪神が今年それを絶対やらないじゃない、はい、だから落ち着いて俺野球ができてるんだっていうふうにもうこの瞬間に思ったんだよね。なるほど、うん、だからやっぱ岡田監督のその先見の明とかさ、うん、まあ、そういうのは大したもんだなっていうふうには思うよね。うん、だからまあこれ村上も安定してるしさ、はい、頭を取ったということは次はもう非常に楽になるというね。うん、で2試合目が、はい、まあ、5対1、
はい、阪神というね、うん、まあ、2回ノイジータイムリーで先制、うん、坂本が送りバント、木浪のヒットで、まあ、チャンスを広げるんだよね、うん、でそこで、まあ、よく報道されてるけど大竹に対して2ボールになるんだよ、うん、そこからバスターに変えるんだよね、うん、これバスターに変えたのはなぜかというとやっぱりバントやらせたくないということで守備隊形をこう取ってくるからさ、うん、前に出てくるから、まあ、バスターやろうと岡田監督がね、うん、でこの回1点でも取れればいいやと思いながら、まあ、こう野球を進めていて、うん、そしたら2ボール1ストライクになった、一球見逃したんだよそれ、うんうん、あれと思ったら大竹分かってなかったらしいよサインが。あ、そういうことだったんですね。そうそう、でボール2でボール、2ボール1ストライクになって初めてバスターっていうのを気がついて、はい、打ちに行ったらこれバスター出す時って必ずストライクっていう予想をしとかなきゃいけないんだよね。うん、で岡田監督はそこまで頭にあって、うん、あ、そしたら大竹でもバットに当てりゃなんとかなるかなみたいな、うん、まさか打つなんて思ってなかったけど、これがタイムリーツーベースという。いや素晴らしかったですよね。いや本当に本当にね、うん、まあ、それからまあ続いて近本が2点タイムリーで、うん、もう一気に4点取るという ね、 ね、うん、4対0、うん、やっぱ岡田采配というのはさ非常に面白いというかね、うん、なるほど、うん、で大竹広島に対して全勝、うん、ね、広島はスタメンに打者7人を左を起用したんだよね、うん、で前回の対戦の時に左の方が大竹に合ってたということで、感じよく振れてたし、まあ、7人を並べたらしいんだけども、はい、左対左でね、うん、まあ、それも返り討ちにあったというね、うんうん、で村上も10勝、はい、大竹もこの試合で10勝を挙げたという ね、 そうですね、うん、まあ、非常に順調にいってるなというね、うん、で3試合目、はい、5対1、うん、阪神、はい、まあ、栗が5回までノーヒットノーランやってたんだよ、はい、うん、しかし6回ワンアウトからはワンアウトからね、うん、中野がセカンドに、一塁寄りの、うん、セカンドの深い位置に打ったんだけど、それを小園が追いつくんだけども一塁に悪送球するんだよ、うん、でワンヒットワンエラーでセカンドまで進んじゃうんだよね、はい、そのランナーが、うん、そしたら森下がすぐさま同点タイムリー、うん、でね、これね、森下はね、これ役者だぞ、役者、役者これはね、初球まっすぐ見逃したのよ、うん、インサイドの、うん、で、ちょっと甘めだったんだよ、うん、ブツブツ言ってんだよね、うん、あー、なんか甘かったとかなんとかって、あー、今言っておけばよかったみたいな、そうそうそうただね、しっかり次の変化球狙ってんだよ、うん、この打席は変化球狙いで打席に入ってるんだよ、ね、もともとね、ああ、じゃあそのストライ、あの最初見逃したのはそんな演技なんだよ、つもりではなかったけど別に全く打つ気はなかったんだよ、うん、これはね、表情見てたらよく分かったけど森下はね、これは怖いバッターになると思ったね、なるほど、演技派だわ演技派バッターって聞いたことないけどね、いやいや、本当に役者役者ね、ただこの回、うん、大体栗に対して、うん、おそらく阪神ベンチは変化球を狙えという指示は出てたね、これね、うん、あ、でもうすかさず相手の内野安打から相手のミス、うん、これも小園なんだけど、小園がやっぱり無理な体勢から一塁に投げて、うん、一塁に悪送球したんだけどカバーリング相澤が行ってないんだよね、うん、だからもうセカンドまで行かれちゃったけどもさ、まあ、こういう隙を作っちゃいかんね、やっぱ阪神とやるときには、うん、で8回、はい、3つのフォアボール、うん、ね、うん、をもらって森下は申告敬遠だったんだけども、うん、まあ、先頭近本がフォアボール、はい、まあ、森下が小石球で佐藤がフォアボールでね、うん、もうフォアボールで満塁になっちゃう、うん、で代打伊藤原がセンター前タイムリー、木浪がタイムリーで、まあ、4点を挙げて、うん、まあ、5安打で5点を取るという攻撃、まあ、ここら辺は8回の攻撃は今年阪神がずっとやってきたやっぱフォアボールを選球眼そういったものを課題としてフォアボールを取る、うん、そしてその1本のヒットで点を取るっていうようなことが本当に綺麗にできた、まあ、8回だったかなっていうような感じがするよね、ね、だってこの試合トータルでも5安打で5得点ということですからね、はいはい、でね、うん、広島はね3つのエラー
ね、なのでリズムが悪く、うん、まあフォアボールが7、デッドボールが1、うん、ね、これはもう阪神のペースの野球をずっとやらされてたっていうような ね、まあ、そんな感じがするし、阪神、逆に阪神投手陣は、うん、無四球という。ねえ、本当にもうこれ、先制はしてね、それがホームランって、はい、マクブルーム選手のホームランということで、そうそうそう、それだけになってしまったんですよね、得点がね、はい、うん、で阪神は8連勝、はい、ね、9月負けなしという、ねね、でマジック5になったという、本当に強い、ね、なんか本当に強いですね、はいはいはい、まあもうチームが一体となってるよね、うん、まあこれはもう完全にゴールを切る日は近いと思うよ。最短は14かな。早い、はい、すぐそこですね。すぐそこです。なんか隙がないというかね、もうなんか何をやってもうまくいく、うまくいって勝つっていう感じがしてますね。オンのタオル欲しい、ね、もしあれだったら送ってください事務所の方に。オンタオルですね。オンタオル欲しい、はいはい、はい、次 DeNA 対ヤクルト、はい、ね、DeNA 平石田、うん、浜口、はい、ヤクルト石川、小川、山野、うん、ね、1試合目2対1サヨナラ勝ち、うん、延長ですね、 DeNA ね、うん、はい、平が非常に良かった、はい、まあ横の揺さぶりというかね、うん、こうストライクゾーンの幅をものすごく使って、うん、まあ、打ち取っていくんだけども、まあ、今季一番良かったかな。でなかなかやっぱ点は取れないだろうなって、点は与えないだろうなと思ってたのね、うん、で7回111球、うん、4安打9三振、うん、フォアボールは2つ、うん、まあ、だけど無失点という ね、うん、で対して石川、うん、まあ、低めにボールを丁寧に集めながらね、うん、まあ、200勝を目指してるわけだけども、うん、まあ、本当に6回105球、うん、6安打1四球1失点という、ね、本当に勝ち投手になってもいいぐらいの投球内容だったし、本当に、うん、ちょっともったいなかったね、うん、で、まあ、大和がサヨナラを打つわけだけども、はい、この試合実はね、うん、森原が中村に対して、はい、顔面にデッドボール当ててんだよ ね、 ね、それでサヨナラを打った大和は大佐も喜ぶかなと思ったら出てくんなと、うん、おとなしくしろと、みんな静止してましたよね、水はやんなと、うん、喜ぶなと、うん、これはやっぱ中村に対しての思いをね、うん、まあ、そういうふうに伝えたというね、うん、だからそれは大和はやっぱ立派だったなと思うし、うん、まあ、DeNA のナインもね、うん、それに気がついてパッと引いたというのがね、うん、まあ非常にいい光景だったかなっていう ね、相手を思いやるという意味ではね、うんうん、で中村は次の日に、うん、まあ、練習をね、うん、してたっていうから、まあ大事がなくてよかったけども、ちょっとね、絆創膏を貼って少し腫れてるということではありましたけどね、でも大和の態度はすごく立派だったと思うし、うん、お手本になるね、これからね、うん、そういうふうな態度だったと思います。はい、はい、でこれでね A クラスを狙う目指すというか、うん、まあ今 A クラスにいるんだけどもさ、はい、DeNAの守り、はい、ちょっと守りとバントができないとか、ああ細かなこと、まあ、うん、ただのヒットが、まあ、多少イレギュラーはしたとは思うけど、うん、これが三塁打にしちゃうとか、ね、三塁線を簡単に抜かれちゃうとか、うん、まあ、非常にねちょっと守りという面では落胆したんだよね。なるほど、勝ってよかったけどもさ、負けたら大変なことになったなっていうようなね、うん、まあ、巨人も追ってきてるし ね、うん、だからちょっともう少しこう締めてね、うん、ちょっとやってほしいなっていうふうには思うね。はい、はい、うん、で2試合目、はい、13対1、ヤクルトどうしたんでしょう、うん、こんな試合をやってたんじゃダメでしょうみたいな感じがするんだけども、中盤ね点差開いてるなと思って回を追うごとにあれどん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 ってなっていったんだよね。まあ諦めたんだろうね、うん、まあ、そんなに無理して追っかけなかったっていうこともあるだろうけども、うん、これはね興味は帰ってきたんだよ、はい、ヤクルトはね、うん、でいきなり先頭打者ホームラン、はい、ね、やっぱこの子が帰ってくるとやっぱり勢いがつくねこの子ねいや本当に、はい、やっぱりいい雰囲気を持ってるし、まあ、リードオフマンとしたら、まあ、最高のバッターだよこのバッターは。ね、もう性格的にもそうなんですよね。まあまあそうだよね、勢いをみんなこうつけてくれるというかさ、うんうん、
で投げては小川が100勝、うん、ね、おめでとう、素晴らしい、ね、おめでとうございます。7回112球4安打1失点という、うん、はい、まあまあその序盤はねなかなか膠着状態で行ってたんだけどもさ、うん、でも小川がやっぱこう丁寧に丁寧に我慢しながら投げてると、うん、やっぱこうやって点を取ってねどんどん突き放してくれたという試合なんだけどもね、はい、まあ、小川のいいところっていうのはやっぱ点差があってもなくても、うん、自分のペース自分の世界で投げることができるピッチャーだよね。そうですね、うん、だから素晴らしいなっていうふうに思ったけどもね、はい、で DeNA は本拠地神話が崩れたというね、デーゲーム、13連勝、ね、13勝2敗、うん、あ13勝2分け、うん、分け、うん、だったんだけども、はい、16試合目で、まあ、負けた神話が崩れたというね、はい、まあことなんだけど、まあ、13対1の試合であまり語ることはないね、うん、はい、で、はい、俺がちょっと気になったのは、うん、13対で、まあ、一方的な試合の中で、うん、レギュラーが出続けた、うん、これは俺は変えてもよかったのかなと思うけどね。なるほど、うん、やっぱり休ませるところはちゃんと休ませておくというかね、うんうんうん、まあ、その方が良かったのかなっていうふうには少し感じたけどね。なるほど、はい、はい、で3試合目、はい、6対4、うん、DeNA、うん、はい、1対1で迎えた5回、はい、2つの四球、まあこれ 1,2 番に与えるんだけどもさ、はい、でクリーンアップにつながっていく、うん、で佐野、牧、宮崎が連続タイムリーで一挙5点を取るというね、うんうん、まあ、攻撃を見せたんだけどね、はい、で8回はヤクルトが3点を返す、まあ、山田村上がタイムリー、まあ、サンタナの内野ゴロで、まあ、3点を取るんだけどもさ、うん、これ山野ね、はい、後輩なんだよね、高校の、ね、はい、4回3分の1、78球、うん、6安打、4四球、6失点ということなんだけど、うん、これすねに当たってんだよね、ボールが。なるほど、あそれでね、ちょっとバランスが悪くなって、で連続四球とか、まあその前にボークとかもあったんだけどもさ、うんうん、ちょっと不運だったなっていう感じがするね、うんうん、俺は、ね、まあでもいろんな経験の中で、うん、じゃあ自分がそういうことで当たった時に、うん、やっぱ次も投げなきゃいけない時があるだろうから、うん、まあこれを教訓に、まあ、覚えておくといいね、うんうん、ね、だから当たったからってすぐ降りるっていうこともできないしね、うんうんうん、だからまあいい経験をしたなっていうふうに思うのと、うん、まあその DeNA がやっぱ相手が傷ついて、そういった状態になった時に畳みかけられたというね、うん、なるほど、まあそれは大したもんだなというふうには思ったけどね、はい、はい、うん、で浜口、はい、7回3分の1、うん、111球、うん、5安打、はい、まあ、3四球2失点というね、うん、まあ浜ちゃんもこの前やられたけど、はい、まあまあ安定してきたね、だいぶね、うんうんうん、まあ、これはクライマックスシリーズに向けて非常に心強いというね、うん、そんな感じがします。でヤクルトは、うん、6カード連続の、ま、負け越し、うん、ね、ちょっと深刻ですかね。ちょっと深刻だね。まあ対策は練ってるんだろうけども、うん、なかなか今年のヤクルトっていうのはうまくいかないね。うん、はい、はい、まあ、そういう試合でした。はい、はい、続いて巨人対中日、うん、巨人戸郷菅野蓮です、はい、中日中地高橋柳、うん、まあ0-0です、引き分け、ね、延長12回まで行きましたけどね、戸郷、うん、初の延長のマウンド10回本当に無失点、はい、10回140球、うん、3安打11奪三振2四球無失点という、うん、いやーかわいそうだったね、こんなに投げて1点取ったら勝てるのになっていうなかなかやっぱりチャンスがなかったよ。やっぱりこれは10回までっていうことは勝つ前提で投げてもらった感じなんですか。まあ勝たしたいという気持ちもあっただろうし、うん、やっぱ戸郷が勝っていかないと、はい、まあ、なかなかね、前に進まないというかね、うん、でもそれを阻止してたのが中地、はい、これも見事だった。そうですね、7回99球、うん、3安打、うん、4四球、まあ4四球というのはねちょっといただけないけども、はい、でも無失点に抑えたというね、うん、で左バッターに対してのちょっと課題があったんだけども、はい、やっぱ
今回も左バッターに対しては非常にいい投球ができてたというか、うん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 、外にシンカー気味のボールを落としていくんだよね、はい、だからそれにやっぱり巨人の左バッターも引っかかってたし、だから非常にいい投球ができたなというね、うん、で両軍チャンスらしいものはなかったんだけども、はい、まあもう絶好のチャンスといえば中日、うん、4回ノーアウト3塁、はい、ブライトが三塁打で出ていくんだよね、うん、そうなんですよね。ノーアウトサード、うん、3番カリステ、うん、どうするかなみたいな。カリステのサードこれ出ちゃったんだよね、ランナーね、あれみたいな、ね、みんな点になってたよ。え、なんでみたいな。しかもちょっと中途半端に出ちゃった、ね、中途半端で、あら、出ちゃったみたいなそうです、どうしたらいいみたいな、そんな感じになっちゃってアウトになって、まあ、この回点が入らずに、うん、まあ、0-0 のまま引き分けになったんだけどもさ、うん、このゴロっていうのは二遊間、うん、ショートセカンドが後ろに下がってたんだよね、うん、そしたらショートセカンドだけゴーだよと、うん、サードファーストはダメだよとは言ってなかったんだよ、うん、ショートセカンドはゴーだよと、うん、分かったか、うん、サードゴロで出ちゃったし、どういうことですか。いやだからサードファーストは絶対走っちゃダメだよって、そこまで丁寧に伝えなきゃいけないと。走っていいのといけないのまで伝えるということ。そうそう、そうしないとわからないとことがあることがあるで、昨日まあ立浪監督と話した時ね、うん、まあ言ってたけど、もう立浪監督の顔もさ、あの出た瞬間にもう真っ暗になってた、ね、なりしてました。そうそうそう、なんだよっていうね。そうそうそう、まあだから一つ一つを教えていく中で、うん、やっぱまあ立浪監督は自分たちが言葉が足りなかったって、まあ、選手をあまり責めないようにしようっていうふうにね、本当に気を使いながらやってるから、うん、ね、ね、はい、はい、大変です。はい、はい、で2試合目5-0、うん、ジャイアンツ、はい、0-0 で迎えた5回、大城ヒット、うん、7番吉川に送りバントなんだよ。はい、送りバントするんだと思って、だって次8番9番でしょ、うん、でこれ点になるかみたいな、うん、で返すのが菅野まで回して、菅野で勝負してんのか、そんなことないよなみたいな。これ見てたんですよね、見てた。いや、それで考えられたのは2つあって、うんうん、で吉川を送りバントして、うん、まあ、万が一8番9番で点が取れたらそれはそれでよし、でも菅野まで回すっていう、ゲッツーで次の回菅野から始まるよりは、うん、菅野で終わって次1番だったらまた6回にチャンスが生まれてくるということで、うんうんうん、バントやらしたと思うんだよ、うん、だからこの一つのバントっていうのはすごく深い意味があったと思うんだよね、うん、原監督の中で、うん、だからこれはナインもコーチもあんまり分かって理解してなくて、うん、初球ストライク取られるんだよ、うん、何にもしなくて、はいはい、いや原監督がいやいや違うだろみたいな、サイン出し直してバントさせたんだよね、うん、そしたらなんと菅野が、うん、追い込まれてポンポンと、うん、あの高橋宏斗のスピリット3球我慢するんだよね、うん、でフルカウントからまっすぐをセカンドに内野安打打つんだけど、はい、まあ、これをわざわざもうセカンドが大きくちょっと弾いちゃってさ、うん、まあ、先制点になるんだよ ね、 ね、うん、で6回には、まあ、6回に点を取ろうというね、はい、準備をしてた原監督、うん、丸のホームランから始まり秋広の2点タイムリーで勝負を決めたというね、うん、でこの試合菅野が、まあ打ち終わって、うん、まあ、6回のマウンドに1回行くんだけどもさ、はい、指がつっちゃって投げられなくなっちゃったのよ、うん、そしたらすぐ船場様に切り替えるんだけどさ、はいはい、船場様は立派だったね、うん、ピシッと抑えたという、うん、ほんでブルペンから菅野の様子を見てて、うん、あれ指がなんかこれはつってるぞみたいな、うん、投げられないんだよ、慌てて自分が自らみたいなこう準備を始めたというね、うん、まあ、ここら辺 のフォアザチームというかね、うん、よくゲームに入り込んでたよね、まあ、それは良かったなと思って、うん、で中日は33イニング無失点という、はい、まあ、無失点というか0点という、うん、点が取れてないというね、無得点ね、
無得点です、はいはい、で3試合目、はい、2対1、うん、巨人、はい、ね、サード坂本、はい、ね、初回に先制18号ソロホームラン、うん、ね、5回には2アウトから、梶谷、うん、門脇がタイムリー、連続ヒットで、うん、門脇のタイムリーで2点リードというね、うん、で7回はビシエドが2塁打、はい、7番石川がライト前タイムリーを打って、はい、やっと39イニングぶりに、はい、点を取るというね、だけど結局3試合で1点しか取れてない、うん、ね、これもちょっと寂しいよね、ちょっとね、うん、うん、で、まあ、この3試合で、まあ、坂本がサードに入るわけだけども、うん、まあ、門脇がショートに入って、うん、坂本サード、うん、岡本一塁、うん、吉川セカンド、うん、これ素晴らしい内野が出来上がったね、うん、綺麗に収まったような気がするよこれはね、やっぱね、坂本と岡本の1、3塁っていうのはスケール感がある、うん、でね、ショートセカンドはね、2人のスピード感が合う。でもこれは最初からこうっていうわけじゃなく、いろいろあっての今、ああそう、やっとできたという、そうそうそう、体制なんでしょうね。いや、これはね、門脇がまだ計算できなかったから、うん、そうですよね、うん、で坂本は絶対しないって言ってコンバート、うん、原監督は、いや、ショートでやらせると、うん、でも最初岡本もサードでやらせるつもりだったのが、うんうん、門脇のプレーがあまりにも素晴らしいから、ね、どっか岡本を動かそうという決心をした。それもすごい話で、うん、これはね、うん、岡本の守備がちょっと心もとないところがあったんだよね、今年、うんうん、だからあの門脇のプレーを見て決心がついたらしいよ。うん、これも雑談の中の一つ、うん、まあ、そうだねいや、俺もそう感じたけどね、うん、まあ、だけどで、ショートに行って、ショートやらしたらまたいいじゃない、うん、ね、これ、でも本当さっきの話じゃないですけど、守備の変更って結構ね、大変なことというか、大変だよ、それがして、結果バチッとハマるっていうことが、またこれも大変なことですよね。これはね、この内野陣は素晴らしいよいや、本当に本当に、うん、あ、だから門脇、一人が入ることによって二人を動かしてね、内野が完成したという、まあ、これはなんだかんだ門脇選手が、いやいや、もう動かした内野陣っていうかね、本当そんな感じですね。そのぐらいやっぱり守備は素晴らしいからね、うん、でね、中日の方、うん、見るとね、ブライト・ケンタ、うん、石川、カリステ、細川、うん、この4人っていうのはね、すごく可能性をすごく感じる4人なんだよね、はい、だからこの、まあ、内野手がカリステと石川、うんうん、で外野手がブライト・ケンタと細川、うん、これを軸にチームを作っていくと中日も絶対強くなるよ。そうですよね、うん、だから頑張ってほしいなと思いました、ね、はい、はい、というセ・リーグ、はい、で阪神全チームに丸々、うん、何か、うん、ね、勝ち越し全チームにね、あ、岡田監督も記者の方に言われて、あ、そうですかみたいになってたから、そこはそんな意識してない。いや、あれはとぼけてるんだよあ、ね、いや、あれね、照れ屋だから、岡田監督っておーん言って、なんか知ってたみたいなことではじゃなくて、そうですよ、じゃなくて、そうなのかみたいな、うん、それは知らなかったけど、そうまあでもね、ターゲットとしてたのが今年は巨人と DeNA なんだよ、うん、で DeNA は去年負け越してるし、うん、だから非常にこう意識してたんだけども、見事だったね、でもね、うん、ね、うん、まあ、ね、そういうことですということでした。はいはいはい、はい、パ・リーグは、ロッテとオリックスは2試合だったんですかね。雨で中止になったんだよね。1試合ね、中止になったんで、はいはい、それ以外は3試合ありました、はい、ロッテとオリックスはオリックスの2連勝はい、はい、で、ソフトバンクと楽天は楽天の2勝1敗の勝ち越し、はい、日本ハムと西武は西武の3連勝ということになりました。まあ、大体これ1位に、うん、3位4位、うん、5位6位の対戦だったんだけどね、うんうん、まあなんかね、ここら辺はしっかり結果が出ちゃったけども、うん、はい、いくよ、はい、はい、ロッテ対オリックス、ね、ロッテ美馬、うん、佐々木朗希48日ぶりの登板ということで ね佐々木朗希ね、うん、でオリックスは山本宮城、はい、もうここら辺はすごいピッチャーを揃えてきたね、本当ね、はい、
山本、はい、オリックス 4-0 山本ノーヒットノーラン、いややってしまいましたよ、はい、もう簡単でしたみたいな、なんか、ね、いやいやもうロッテには失礼なんだけどもさ、なんか普通に投げてて普通にノーヒットノーランしたみたいな、なんかね速報が入ってきても、はい、ああそうなんだっていう、まあ そ, うだね、そんな驚きがなくなってしまってるじゃない、ね、いいのか悪いのかですけど、まあそれぐらいね淡々とノーヒットノーランを、そうなんだよ、飛びましたが、でラオウが4回、うん、杉本、はい、ね、スリーランで、まあ、援護するんだよね、うん、3点リードということ で,、ね、で山本は9回102球、うん、まあもちろん無安打だよね、うん、8三振、はい、2四球無失点というね、フォアボール1つとデッドボールが1つということですね、はい、でメジャーからあの非常にスカウトが来てて7球団以上来てるっていうふうに書いてありましたけど、はい、キャッシュマン GM、うん、まあ、ヤンキースのね、はい、GM なんだけども、もう絶賛してたと、で今日のチケットにいつの日か山本のサインをもらうと、なるほどそれぐらいもういやいや見に来てノーヒトならするかね、しかし本当ねすごいよな、82年ぶり、うん、2年連続ということはね、はい、はい、あ2年連続ノーヒトノーランね、ノーヒトノーラン、うん、でノーヒトノーランやったのがちょうど100人目ということで、ね、すごいね、そんな節目のノーヒトノーランでした ね,、はい、そうね、うん、で14勝目という、はい、ね、相手監督吉井監督も絶賛という、うん、やっぱ素晴らしい投手だなという、ね、相手もうならせるというね、ねえ、まあリーグ4冠、うん、ね、まあ、勝利が14、はい、防御率が 1.26、 勝率7割3分7厘、うん、奪三振145、うん、145、これはじゃねちょっと危ないんだよ、種市がいる、2、3個差なんだよね、なるほど、あだからちょっと追ってるんだよ、うんうん、ね、まあだからってなんだっちゅう話なんだけど、まあだけどやっぱこう山本の貫禄というかね、うん、まあ、そういうものを見ましたね、美馬投手もね、その内容悪くないんだよ、必死に頑張ってんだよ、相手がちょっとノーヒットノーランをしてしまうっていうのがちょっとね、あのね、やっぱり山本とね、うん、投げ合っててなかなか点が入らない、うん、点が取れない、うん、これはもう分かりながら投げてると思うんだけど、うん、やっぱ気持ちがいっぱいいっぱいになってくるんだろうね、うん、投げてると、だからそういった意味ではやっぱ山本の持つ力というのは、うん、やっぱこう有形無形の大きさがあるなっていうふうには思うね、うん、はい、はい、はい、2試合目、うん、2-0 オリックス、はい、うん、ね、佐々木朗希、まあ、久しぶりです、48日ぶり、はい、3回、うん、45球2安打、2三振、はい、1四球1失点という、まあ、スピードは出てたんだけどもさ、うん、161ぐらいまで出てたのかな今日、うんうん、ただその空振りとか、うん、ファールになるボールが少なくて振られたら前に飛ぶというね、うん、だからまだ本来のキレとかそういうものはないのかなというね、うん、で今日は当初から、まあ、3回なのか40球なのか、まあ、決めての登板ということでね、うん、これはA クラスに残った場合に、まあ、クライマックスで投げれるような、まあ、試合感というと、うん、試合感と、まあ、試しだね、試運転だね、うんうんうん、はい、まあそのように見えました、はいはい、で宮城素晴らしかったのが同級生対仲良し対決ですからね、そう、昨日山本が、ね、ね、明日は宮城君はノーヒットノーランやってくれるんじゃないですかって言ってたいやマジかみたいな、いや本当にね、途中までやりそうになってたな、いやこれ本当しちゃうなって思うようなね、いや本当に、うん、で8回115球、うん、1安打6三振、うん、3四球無失点というね、ね、素晴らしい、はい、でこの試合援護したのが、うん、まあ、初回森の通算1000本安打で先制、はい、ね、これもねさっと打ちましたね、いやさっと打った、まあ森はもうちょっと綺麗なヒットで決めたかろうとは思ったんだけども、でも打った相手が佐々木朗希だったからね、うん、だから非常に記念になる、まあ、1000本安打ではなかったのかと思うよ ね、うん、まあその中に首位打者を取ったりとかね、うんうん、まあ打てる星としてね、うん、まあ本当に野村さんに、野村さんより野村さんと同じぐらいかな、うん、速さはね、1000本のね、うん、でね、やっぱりキャッチャーとしていいなと思ったのは、
宮城がフォアボール、ストレートのフォアボールをポンと出した時があったんだよね、うんうんうん、その時もうすぐボールになった瞬間にタイムを取って宮城のとこ行って、まあ2対0で勝ってる場面だったんだけど、1本のホームランで同点になるじゃん、うんうん、だからそこら辺で少し気持ちを落ち着かせ、ね、指示を出し帰ってくるんだけどさ、やっぱ森もなんかすごくキャッチャーとしてかっこよく見えるね、うんうんうん、まあ、ナイスリードだったし ね、 ね、はい、で宮城、うん、4年目で3回目の2桁勝利、これね10勝ということで、高校卒業で高卒ではっていうことでね、そうだよ、素晴らしい記録、そうだよね、でマジック10という、うんうん、だからまあ宮城はでもね、この3年目4年目で3回目の10勝2桁勝利をしてる人は、うん、ほとんど名球会に入るぐらい勝ち星を上げてるということ で、 で、ね、これあの大谷翔平投手以来なんですってね、うん、そうだよな、うん、はい、今回はね、ただメジャーに行くとどうなんだろうという ね、 ね、まあ宮城もメジャーに行っちゃうのかね、どうなの、いやいや、こういうタイプもいいと思うよ、本当してるもん、みんな活躍するとアメリカに行っちゃうの、本当だよな、寂しいな、本当だよ ね、 ね、でロッテの方26イニング、うん、得点なしというね、うん、無得点ということで、まあ、ちょっとロッテこう踏ん張りどころきたね、本当ね、はい、まあ、今回はねこの2戦はちょっとねなかなかちょっと厳しかったけどもね、厳しかったですけどね、はい、うん、はい、次、はい、ソフトバンク対楽天、うん、ね、ソフトバンク石川和田バンド、うん、で楽天は岸田中庄司、はい、ね、1試合目8対6、うん、ね、楽天、はい、3対2で迎えた5回8番小郷、9番住谷タイムリー、うん、1番に戻って小深田のタイムリーで一挙4点、はい、まあ、しかし6回これ楽勝無動だったんだけどもさ、周東が6回に満塁ホームランでまた1点差に、戻してくるんだよ ね、 すごいね、うん、ただ9回小深田のタイムリーで突き放すというね、うん、だソフトバンクの方惜しいゲームの時必ず8回とか9回に突き放されるんだよね、うん、まあ、この試合もそうだったかと思って、うん、でこの試合で石川ね、ノーヒットノーラン今年やった石川、はい、4回3分の1、107球6安打、うん、5四球4失点というね、で下位打線にフォアボールを出すというね、うん、だから下位打線から上位につながれて大量失点になったというね、うん、で楽天の方は打順の組み方、8番大吾が入るんだよね、うん、まあちょっと夏場7月とか、うん、そういう時期には3番打ってたんだよ大吾がね、うんうん、で非常に良かったんだけど島内が3番に入ることによって大吾を下位打線に置くことができるんだよ、うん、押したら厚みがあるね楽天、うん、いいよこれ、ね、うん、だから非常にいい打順、いい流れを作れる打順が組めるようになったなっていうふうに思うよ ね、 ね、はい、はい、で2試合目7対2、うん、ソフトバンク、はい、2点リードされた7回、2本の2塁だとフォアボールで満塁、うん、今宮が左中間へ同点タイムリー、2点タイムリーツーベース、うん、柳町も続いて田中を KO というマー君、マー君 ね、 ね、はい、うん、で今宮の談話、ね、柳田近藤がいる限り、うん、ほぼチャンスが回ってくると自分のところ、ね、まあそんな感じなんでしょうね、まあ、そんな感じだろうね、うん、だからまあそういうところで仕事をね、うん、やっぱ今宮の最近の仕事ってやっぱ素晴らしいね、うんうん、やっぱこう昔から出てるこう積み上げてきた選手の底力っていうのはすごいなっていうふうに思うよね、うん、でマー君6回87球7安打5失点、うん、まあ 1.5 ゲーム差だったのがこの負けによって 2.5 ゲーム差に広がったとまたね、うん、でね俺思うんだけどマー君がやっぱ勝たないと7勝9敗かなんかでしょマー君が今ね、うん、毎年負け越すんだよねここのとこですね、うん、ここのとこ、うん、まあ確かに、ね、目の前の200勝マー君あるかもわからないけど、うん、やっぱねローテーションピッチャーのマー君がやっぱ勝たないと、うん、これクライマックス
まあ、厳しいっていうふうに思うんだよね、うん、打線とか非常に良くなってきてるし他のピッチャーも良くなってきてるんだけど、うん、やっぱり引っ張らなきゃいけないのはマー君じゃないかなっていうふうに思ってるので、ね、うんうん、うん、ちょっと頑張ってほしいなと思うよね、うん、はい、で3試合目、うん、6対4、はい、楽天、うん、ね、まあ、1回から3回までに5失点とバンドが、はい、まあ、もうゲームを作れないんだよ、うん、で2番手、武田も同じように作れないというね、うん、で村林、辰巳、小郷なので、まあ、初回なんか3点を取るんだよね、うん、まあ、2回は浅村、3回は村林とまたもね、うん、で5点でソフトバンクの方は、まあ、3回に甲斐、三森、柳田のホームランなので、まあ、4点を取るんだけども、3回の攻撃だけこの4点を取っただけで終わってしまうという、うん、で8回には小深田が盗塁した際にちょっとミスが絡んで、まあ、失点という、うん、やっぱりね8回9回にねダメをされるっていうケースが多いんだよね。さっきもね、さっきも言ってたけど、うんうん、でまたしてもゲーム差は 1.5 ゲーム差になるという、うん、でこの試合でも大郷が8番に入ったんだよね、うん、で2試合目和田が先発で左ピッチャーの時は小郷使わなかったんだけど、小郷は左も右もやっぱ使った方がいいと思うよ、下位打線に置くんだったら。なるほど、うん、そしたらねこの子今多分調子がいいと思うんだよね、うん、だから左も右もないと思うんだよ、うん、だからね小郷は何かをやるよ多分今年、うん、いやだから俺はあの左右関係なく左の時でも8番に置くんだったらもうダメ元、左が打てないかもわからないけども、うん、俺は使った方がいいと思う。なるほど、この子は何かを持ってるよ。なんかねコンスタンスにずっと名前出てきてますもんね。そうそうそう、だからそういう、うんうん、そういうこともね含めて俺は使った方がいいと思うね、うんうん、はい、はい、で次日本ハム対西武。西武、はい、ね、日本ハム上沢、加藤、うん、伊藤、はい、西武、平、隅田、高橋、うん、1試合目6対0西武、ね、平10勝目、はい、7回115球3安打9三振3四球無失点というね、うん、で22イニング連続無失点ということなんだよね、うんうん、で平は今年さあの直訴して ね先発に回してくれって、ね、うんうん、でやっぱりこう言った以上はっていうことはあったと思うけども、うん、やっぱこう有言実行ということで、うん、まあ、10勝を挙げてね、まあ、彼の力だったら、まあ、やるなとは想像できたんだけどもさ、はい、でもやっぱりこう初めての環境に身を置くということで、うん、まあ、彼もやる気はあったけど不安もあったと思うんだよね、うんうん、まあ、その中で、まあ、10勝を挙げれたっていうのが良かったかなっていうふうに思います、うん、でおめでとう。はい、おめでとうございます、ね、はい、で噂は、ね、平との投げ合い、うん、6回117球5安打 6三振3四球6失点というね、うん、ちょっとやっぱもういっぱいいっぱいになっちゃったかなっていうような感じがするよね、うん、まあ、平が意外と完璧にいってたから、うん、でチャンスは日本ハムの方が先につかんだと思うんだけども、うん、4回先制のチャンス日本ハムがトリックプレーに出るんだよね、はい、で2アウト2、3塁ね、うん、でどういうトリックかというと2アウト2、3塁、うん、でセカンドランナーが飛び出すんだよ、はい、ね、投げた瞬間に、そしたらキャッチャーがそれを見てセカンドスローをしてくれたらサードランナー清宮がホームを突くっていうトリックプレーだったんだよ、はい、やっぱねそのぐらい平が良かったんだよ、うん、だから新庄監督考えたと思うんだよ、うんうん、どうやったら点を取れるかっていう、うんうん、ナイスアイデアだったんだよね、うんうん、そしたらここでねアクシデントが起きる。何？柘植がボール落としちゃうんだよそしたら飛び出したマルチネスがどうしていいかわからなくなっちゃってなんかどうしたらいいのみたいな。だから清宮はもう投げる瞬間と思ってるから何落としてんだよみたいなうろうろして、まあ、単なるランダムプレー飛び出したプレーには終わったけど、これが柘植がボールを落とさずにあ飛び出した投げたって言ったら面白かったかもわからんね。うん、
これ1点先制したらやっぱちょっと流れは変わってたかもわからない。ねえ、またそういうプレーで点を取るっていうとね、うん、またちょっと相手が嫌な感じで点を取られるっていう形になるのでね。そうそうそう、だから次の落球まで計算はできなかったというね。そうですね。あ、いや、あれがわざと落球してたら本当にファインプレーだけどさ、そんなことはないだろう。なかなかできないですよね。あ、うん、まあだけど平がね、まあ、10勝したというね、うん、まあ、新庄監督が仕掛けたというね、うん、はい、はい、次、7対2、うん、まあ、西武、まあ、3回中村が16号スリーランなどで一挙5点を取る、うん、まあ、その中に古賀のホームランも入ってるんだけどもね、うんうん、まあ、古賀後輩だから入れといてやろうと思って、ね、古賀もソロホームラン、ね、ね、中村エスコンで1号、はい、ね、23球上段、うん、23の球場でホームランを打ってるという。すごいよね。あ、で、うん、得点は1038と球団記録を更新したというね、うん、やっぱすごいね中村は。で隅田、うん、で6回103球、うん、5安打4三振、1四球1デッドボール1失点という ね、うん、ね、まあ、隅田も本当に良くなってきたね、うんうんうん、あの緩急のつけ方とか、うん、やっぱり低めの制球も良くなってきたし、うんうん、あとはやっぱりちょっとスタミナかなっていうような感じがするよね。これはね、この間からもね、まあ、そうだね、言われる、はい、ね、うん、そっか、はいはい、で加藤、うん、ね、5回90球5安打5三振5失点という、うん、ね、FA があるからね、もうちょっといいピッチングしておかないと高く売れないぞみたいなまあ、そういうことも言えるけども、はい、ね、あのちょっとやっぱこうバランスというか、やっぱ初球からファーストストライク率が高いから、うん、結構初球からバンバン振られるんだよね、うんうんうん、だからそれにちょっと苦しんでるかなっていうね。なるほど。だから少し配球ボールから入るっていう、ボール初球から誘いに行くっていうね、うんうん、まあ、入り方も含めて少しちょっと考えた方がいいかなっていうふうなことは思います、はい、うん、でこの試合負けたことによって、優勝が完全に消滅というね、うん、今年はね、はい、で新庄監督の談話、うん、昨年は子供、はい、今年は高校生を卒業して、世に出ていく感じになってきたと、まあ、成長すごく感じたんだよ ね、ま、ね、多分ね、うん、俺も感じてるし、万波とかね、清宮も大人になってきてるし、うん、非常にいいチーム構成になってきたのかなっていうような感じがするよね、うんうん、はい、だから、まあ、非常に成長を新庄監督が感じたコメントを出してたけど、うん、はい、まあ、素敵なコメントやなと思って紹介しておきました。はい、はい、で3試合目、うん、10対0西武、はい、西武は20安打 10点、うん、投げては高橋光南、うん、6回98球3安打7三振無失点、うん、10勝目という、ね、もっと15勝ぐらいしててもいいんだけどね、高橋コーナーいや本当にそのぐらいの感じなんで、俺の印象の中で。なるほど、はあ、でこの試合で外崎、蛭間、西川などが、まあ、当たっていてね、うん、まあ、蛭間はやっぱルーキーながらやっぱバットコントロールがうまいね、うん、うん、だからまあ将来性が非常に豊かであるということと、うん、やっぱ首位打者をいつか取るだろうなっていう期待感があるよね。なるほど、うん、で日本ハムは昨日完全 V がなくなり、うん、まあ、優勝がなくなってね、うん、まあ、ちょっと元気がなく見えたけども、まあ、伊藤が2回3分の1、うん、73球、うん、いや投げたね2回ね、2回でね、うん、3分の1、うん、73球9安打3三振3四球6失点というね、うん、まあ、ゲームを作れなかった、ね、この前山本と投げた時には素晴らしい投球してたんだけどさ、そうですよね、まあ、ちょっとこの日はねやっぱ前回の疲れもあったのかなっていうような感じもするけどもね、うん、ゲームを作れませんでしたという、はい、そういうパ・リーグでした。はい、はい、目まぐるしい丸々の争い、本当よ丸々ねこれはね、タイトル争いなんだけどもさ、いつの間にかというかね、はあ、あれこの方が上がってきたのっていうのとかね、そうなんだよ、ありますね、はい、今ねあのね、うん、まあ言えば首位打者争い、はい、頓宮、うん、今日ノーヒット、うん、4-0、うん、3割飛んで7厘、うん、柳田、うん、今日2本、うん、
3割飛んで8人そう抜かれました。抜かれました。そして、はい、ねおやおやって言ってた近藤選手も3位にはいますけど、ちょっと空いたの。ちょっと空いたな、うん、まあ空いたけど、まあまだしかない。まだ全然ね、うん、3割飛んで1人そうそう、うん、これは柳田も20本打ってるし、ホームランそうね、三冠王の可能性が出てきました。そうよ、浅村選手は23本、ポランコ選手23本で1位で、はい、次が近藤選手の21本、はい、で柳田選手、万波選手の20本と続いてるから、はい、そこの差はそんなにはない、ね、そんなにはない。で打点もそうでしょ、打点今1位になってるんですよね、柳田選手。あ、抜いた今度で75で1位ですよ今で、2位が近藤選手の74。あ、その後がね、ちょっと浅村選手67で、ここ7点あるので、うん、ここはちょっと差がありますけど、うん、1位2位は同じチーム内の点差でね、ここもなんかでも昨日かなんか、昨日かな、うん、近藤のあのセンターオーバーので帰ってこれなかったんだよね。あ、ありましたね、うんうんうん、ああいうのもやらしいね。いや、わざとじゃないでしょ。わざとじゃないけど、わざとじゃないけど、なんかちょっと嫌だな。その1点があったら今一緒だからね、そうだよ、まあまあ、そんな、なんかこうね、同じチーム内でそこを争ってるから、まあ、そんなことはしないと思うけど、ということでしょうけど、まあそうだね、まあ本当にね、いつの間にか。そうなんだよ。そうだから、その打率と、打点がトップでしょ、うん、今ね。今ね、うん、だからホームランが3本差、うん、3本差ってもうあっという間だ。その固め打ちができるからね、柳田、うん、1試合2本とか3本とか、ね、だから可能性がなくはないよね。そんなこと言ってて全部に3位以内に近藤選手は入ってるしね。そうなんだ。だから分からないんだよ、ね、だからまあピッチャーはね、山本がすごく抜けてて、うん、まあ、三冠風っていうのが宮城がね、うん、三冠風してるんだけども、でもそれはタイトルでも何でもないからさ、うん、だからそういう意味ではパ・リーグのタイトル争いっていうのも面白いなっていうふうなね、ね、そういう風に感じました。はい、はい、ということで、はい、ね、いよいよ来週は、うん、まあ、優勝が、ね、次の3連戦でおめでとうっていう動画を作れるのか、うん、かもしれない しどうなるんでしょうか、ね、次は、うん、阪神巨人戦ですね、はいはい、DeNA は中日と、ヤクルトが広島、うん、はい、日本ハムオリックス、そうだね、西武ソフトバンク、はい、ロッテ楽天、まあまあ大注目はやっぱ阪神巨人だね、甲子園のね、本当ね、はい、まあそこら辺はすごい騒ぎになると思うけども、ねえ、ね、まあ今からちょっと楽しみだね。そう、巨人もね、こう A クラスに入るには負けられない、いや負けられないからね、はいはい、そうですよね、うん、まあ楽しみはね、はい、まだまだ続くということで、うん、まあ岡田監督も言ってました、いや、あとはもう楽しみながらみたいな、おーちょっと余裕なコメントです ね、うん、はい、まあそういうことです、はい、ね、はいはい、どうもありがとうございました、はい。